はい、おはようございます。朝になりました。何時間経つんだ。10時からだからちょうど12時間ぐらい経つんですけど、カーネーションはすげえ仕上がってますね。ちょっと後で見せますね。このように全部豊か、ゆうたろう、まさ、まさき、たすく、しん、ゆでちゃんだけは全然ダメだな。ゆでちゃんダメですね。全部仕上がってます。完璧です。じゃあちょっとこれ全部出来上がったものを、まとめて一個一個よく見ていきましょう。ではちょっとね、みんなの名前をちゃんと書いて、これね、1本だけよく見せますね。これ取るとこうなってるんです。はい、皆様、このね、2日間かけたスペクタクルなスペクタクルな、まあ、実験が終了しました。ではね、ここで結果をね、見ていきましょう。まず、トシ。はい、こちらがトシです。トシはよくできてますね。素晴らしい、グッドです。次にユタカ。お、ユタカカーネーション、このような結果ですね。いや、なかなかよくできてますよ。ほら、これカーネーションなかなか染まりにくかったんですけど、よくできてますよね。うん、素晴らしい出来だと思います。次はユタロウですね。ユタロウはこちら。おう、ゆうたろうもよくできてます。こちらゆうたろうですね。なかなか、なんか結果的にはいい結果ですよね、みんなね。次はマサ。これマサって誰だっけ。マサって誰のことだ。ここにいて、マサは、まあ、マサも綺麗に上がってますよね。ちょっと赤みが足りない気はしますけど、これがマサですね。次にまさきちゃんですね。まさきちゃん、まさきちゃんちょっとドス黒い感じ、ちょっと大人っぽいっすよね。まさきちゃん割とこう大人びた感じなんじゃないですかね。次がタスク。タスク、これタスクです。はい、タスク。タスク、こんな感じです。まあ結果ね、ほんとよくできてますよね。次がシン。シン、シンって俺のことか。お、これがシンですね。ちょっと赤がこれ届いてなかったから赤みが出てないですね。まあこれはこれで思ってた通りの結果ですね。はい、次にカコ。カコ、カコこちらです。すごい綺麗に仕上がってます。本人ピンク好きだって言ってましたけど、ピンクは少ない感じですね。次ユージですね。お、ユージいい出来ですね。これユージかなり均等のいいバランスで入ってきてますね。次ツトム。ツトムはどこ行った。はい、ツトムです。今日ね、もう昨日の撮影で今日になったんで、ツトムは帰ってます。これツトムもよくできてます。イデちゃん。はい、イデちゃん、これ一番の問題児なんですよ、実は。これイデちゃんです。全然染まらなかったっていうね、イデちゃん。同じようにやったのに染まらないという。イデちゃんが、まあ、イデちゃんらしいか。まあイデちゃんです。次ミキオ。これミキオです。フラワー TV にもね、たまに出演してますけど、あの、いろいろいじられてるミキオくん。結果的にはミキオすごいよくできてます。はい、ということで、これね、全部の結果が揃いました。結論から言うとですね、カーネーションよりもガーベラの方が染まりやすいです。なので、
夏休みの宿題とか、まあ、実験なんかをするのにはもう早くやりたかったらガーベラでやった方がいいですね。ただこの後の花の日持ちからするとカーネーションの方がいいような気がしますけれども、まあ、こう実験結果をこう明確に見ていくとやっぱりガーベラの方がこう明確に出てますからね、ガーベラでやってみてください。それではこうなんかグダグダな実験になりましたけど、またこういう実験もやっていきたいと思います。楽しみにしていてください。 See you next time。 はい、こちらのフラワー TV では皆さんのチャンネル登録を募集しております。チャンネル登録はこちらをクリックしてください。スマートフォン、タブレットの方は下のリンクよりお願いいたします。あと Twitter のフォロー、ブログも書いてますので、そちらのチェックとか読者登録をよろしくお願いします。